はい、どうもどうも。エピソード21、グラビティキトゥンに休息なし。これ多分ラストなんだよね多分ラストと思います。うん、なんか調べた結果エピソード21で終わりの感じだったんだよね。さて、お前はやっつける。あー、至近距離でミサイルがみたいな。あー、助けたわ。うん、強いね。こう敵に塩を送るじゃないけども、キトゥン、どうやってここに。私には自称神様の友達が2人いるんだけど、どうもその1人が助けてくれたみたい。おかげで私もダスティもこの通り驚いた。ねえ、ところでこれはどういうこと？なんで新兵器が街を壊していってるわけ？壊して回ってるわけ？ユーリたちはこの状況で何をしてるの？なんでユーニカだけ？指令の乗った箱舟、ネモピレマはパリトアの攻撃で大破、指令の安否は不明、今は パリトアの暴走を止めることが最優先だと判断しました。あのさ、偉そうに言ってたよね。新兵器は街を守るための救世主じゃなかったの。うん、でも文句はやっと回し、すぐにあの兵器を止めよう。待ちなさい、キトゥン。軍の不始末は軍の手で処理します。部外者の勧誘は必要ありません。必ずや私が。ユーニカ。ねえ、あんた怪我してるじゃない。この程度の損傷、改正機関に切り替えれば、司令の代わりに軍の名誉を私が守らんな、バタ。はあ。あのね、こんな時に意地張るだけ無駄。軍だとかなんだとか言ってる場合じゃないでしょ。今おとなしく私の華麗な勇姿を見まばして、うんうん。って感じ。ああ、キトゥン、パリトアの中には、パリトアの中には何があるんだ。暴走機関車を止めましょうって。このままじゃ街が危ないのは分かってるんだけど、どうすればいいのかな。どうすればいいのか世の中はわからない。キックかましてみる？なんでこいつビクともしない。それはビクともせんやろが。じゃあ一回回復しまーす。よし。さて、どうすべきかな。一応キックかましてるけども、まさか攻撃は効いてない。もっと強くぶつかっていかなくちゃ。ほう。さあ、もうちょっと強くぶつかっていこうか。あれ？よいしょ。まさか全く聞いてない。そんな、3回蹴り入れればできるということだな。さあ、あなたに何ができる。お、う、撃った、なんか。壊した。外壁破壊した。あ、コア出てきた。あ、ネビのなんかが入ってるんか。なるほどね。それが暴走した。あれ？キツン、ロスしたコアを狙うのです。ユニカ、みたいな。バタ。まあ、そんなこったらと思ったけど。コアを、町の被害度。新兵器の暴走によって町がダメージを受けると町の被害度が溜まっていきます。被害度が100になってしまうと町が破壊してしまいます。だから、それまでに、どうにかせんとダメっちゅうことだよね。はい、攻撃。危ない。え、危なかった。どっか行った。どっか行ったわ。コアらしきコアって何ですか？もうちょい行きたい。はいよ。怖いね。いかついよ。え、うっそ、今当たってね。もういいや。こっち使おう。はい。はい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 。オッケー、完璧。逃げろー。一回解除。いや、街の被害度がめっちゃ上がってきてるんやけど、どうすればいい？どこ行ったんだー、どこ行ったんだー。ちょっと逃げろ、ちょっと逃げろ。あ、そこ行ける。はいよ。逃げらんないよ。よっしゃ、オッケー。破壊した。さてさて、これでどうなるかな。これで終わりじゃないでしょ。あ、またコアがいっぱい出てきたな、これ。あ、コアが大量発生するってわけだ。ふん。ネビを動力に兵器を作るなんぞ。扱いきれいに力は身の程知らずめが。これは人の手には負えんぞ。シアネア、てんてんてん。市長、今しばらく時間を。七上の制御を緊急時システムに切り替え中です。またご判断は。うむ。パリトアには我々の存亡がかかっているからな。多少の被害には身をつぶ、様子を見よう。どうしてこんな怪物を作ったの？ネビを倒すために、ネビを利用するなんて。ちょっと待って。俺の HP が危ないことに気づいてるか、気づいているかね、諸君。ちょっと一回、
ちょっと、危ないよ。街の被害度が半端ねえな。38か。うっと、今なったらね。今なったらない。はいよ。よいしょ。さあ、これで、これでダメージを稼ぎたい。はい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 。はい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 。OK。結構ダメージいったんじゃないの？一回回復したいな。うん、回復したいので、こっち行きたいと思いますよ。OK。うお、なんかネビが現れた。ネビが現れた。ネビが現れた。ネビちゃんが現れたよーだ。よし。一個破壊した。時計塔に向かってる？狙いは何？なんだ？狙いは。これ、いけんじゃね？いけるよね。うおー、回ったー。回ったけど、落ち着いて出るの、的。はい。もう一丁。あ、そうか。この、プルプルし始めたら、なんか、放出するから、俺は逃げろっていうことだね。あ、やばい。街を守るのが兵器じゃなかったの？だってさ。よいしょ。壊しちゃうんじゃね？壊しちゃうんじゃねえの、一回解除。はい、ちょっと急いで向かいまーす。急いで向かいまーす。急いで向かわないと危なそうなので急いで向かいまーす。ここに来て回復アイテムが少ねえな。少ねえのなんのって。よいしょ。逃げろー。逃げ、あれ逃げる必要なかったんじゃないの今。よいしょ。もう一丁。いける。オッケー。とりあえず止めたけど。時計塔に向かって何してるのみたいなこと言って。あれなんか規制したべ。怖い。うわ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 。街の被害度これ絶対100やろ。一個落とされたやんか。どうしてくれんだよ。政府がネビを倒したなって。ちょっと待って。俺回復したい。回復アイテムね、どっか。ねえんか。そんな甘い話じゃねえぜっていうやつかな。え、なんかあれ関係ねえか。なんか、全然強すぎる。どうやって止めたらいいんですか？私にはわかりません。うん、矢印は、こいつに向かってるだけやから、ん？いけねえよな。倒せねえけど、どうしたらいいの？どうしたらいいの？ほんとどうしたらいいのよ。あんなとこに回復アイテムがある。に、回復しよう。ちょっと一回回復させてもらいます。よ。OK。一個取ればいい。もう一回キック、とりあえずやればいいんかな。はい。あ、OKOKOK。キッドン、時空に穴を開けるのです。これが私が行える夢への最後の干渉。シアネア。キッドン、ここじゃ、わしの中へお前の力をぶち込め。どこ？どこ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 ？あ、浮いてきた。おじいちゃん浮いてきたよ。キッドン！おぉ、ここに来てゲード聞いてくるか、おじいちゃんが。なんか、ゲードに向かって力を放て？なんだと？フェイタルムーブ！まだ？あ、ちょっと待って。ちょっと待って。ゲードどこ行った？おっとおっとおっと。フェイタルムーブ！いける！フェイタルムーブ！最後の力でございます。ここはちょっとおとなしく見ようと思います。おとなしくって言ったけど、これ箱舟じゃねえの？クロウの箱舟だよな、これ。ほらほらほら、来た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 。うわ、クロウ強え。さあ、外壁は破壊しました。あとはあなたがやるのですって言ってるようなもんだな、これ。ほら。もはや、七上は私の制御を離れました。申し訳ありません。これ以上の手立てありません。最後の手段を。いやもうえん。パリトゥワット騎士へ、時しか、並びに、バンダセンタリアリは放棄する。人口最適化計画が早まったと思えばいい。では市長、このスイッチと、そして市民への宣言を。親愛なる市民の諸君、可能な限り遠くへ避難を。今私は、パリトゥワット騎士に自爆命令を出した。まもなくパリトゥワット騎士が爆発する。どうねりか、あの男。やってくれず。何言ってるの？避難が間に合わない。街のみんなを見殺しにする気なの？ってことだよね。さあ、あと5分でございます。あ、ちょっと待って。ちょっと回復していきたい。うん、ちょっと余裕はないかもしれんが、回復していきたい。
これで体力マックス。どこ行った？どこ行った？下行った。あれか。なかなか遠いね、この人。めっちゃ暴れ回ってるしな。これ俺の方向くんじゃねえの向かんよねーって。自爆命令出したはいいが。どこに攻撃を加えればよいか。あ、ダメージ入った。ダメージ入った。あ、ダメージ入った。あ、ダメージ入った。もう一丁ダメージ入る？で、これ使えばいいんじゃないの？もう使っていっていいでしょ。いけ！どんどん当てるんだ！どんどん当てるんだ。こいつ、こいつ邪魔。ちょっと、待って、一回隠しよう。オッケー。じゃあ、どんどん破壊していきましょうか。ゴリゴリいきますぜ。よっしゃ！これ、どこ蹴っても結構入るな。あ、解析機関により再起動に成功。シーワス、先生に復帰する。ユニカ、パリトワ、いえ、あのネビはパリトワの防御機構を取り組んでいる。攻撃は不可能。接近も危険です。私が何とかする。それまでお前は時間を稼げ。ユニカ、クロウ、最後まで絶対に諦めない。諦めちゃダメなんだ。熱い展開だね。はい。あ、痛い！痛い痛い痛い。何何何？あに近づくと危ない。ので、逃げます。やっとー、そういうことか。なんだ？なんか近くにある。HP 回復。ラッキー。ラッキー回復、ラッキー。よ、一回、イェーイ！私の地下までそいつを連れてこい。それ、私がそいつの動きを封じ込めてやる。だってさー。だってさー。じゃあ行ってこよう。じゃあ近くに行こうとしようか。よいしょ。なんか煙。こちらへ迎撃しよう。あれ？どうすりゃいいの俺。どうすりゃいいの？迎撃が優先だどこ行った？どこ行った？あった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 。いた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 。よし。来たよ。来たよ。パリットは、トキシカはどこ？あ、来た来た来た。さあ、やってしまいなさい。あ、来た来た。オッケーオッケーオッケー。これでいいんやな。パリットはトキシカやったかな？動きを止めてやる。ズバ。うわぁ、やっぱ強えなぁ。あ、止まった。今です。やるのです。みたいな。よ。よいしょ。任せ、残り3分。あ、痛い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 。ブラックホール使おう。あー、ダメー。全然威力入ってねーわー。なので、危ね。キズン、こちらへ。あ、そうか。これを続けてかにゃならんのね。了解。さあ、これ間に合うんでしょうか？果たして。果たして間に合うんでしょうか？さあ、この辺かな？こっち、うわ、まだ向こうか。ちょ、全然見えないんですけど。あ、ここか。はい、来たよ。あ、黒。黒の方やった、これ。あ、動きを止める。そして。あー、なるほどね。今はチャンスだ。もう一丁。どんどんいける。どんどんやってしまいなさい。暴走し始めたー。逃げろー。と、次は、ユニカのとこ行きゃいいんかな。やいたいたいた。そこそこ。オッケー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 。さあ、ユニカ、止めてちょうだい。なんか、物分かり分かったらええな、これ。すっげー簡単に攻略できるかもしれんね、これ。よっしゃ。お、なんか、一番最後っぽいな、これ。ん？ユニカー突き刺すんだー！ズバ。時計塔がーでも苦しそうだな。あ、止めたぞ。やるんだーみたいな。やるんだーキツーンと言っているようなもんだ。まさかここで箱舟で出てくると思わんかったな、これ。さあ、来ました。キツーン、とどめよう。このチャンスを逃すな。やれ！ユニカークロー、私絶対にやってみせる。フェイタルムーブ。
おお、市民から歓喜の声が上がっているよ。私やったよみたいな、街を守ったんだっていう自信に満ちた顔をしているな。そう、ここがキトゥン並びにクロウ、ユニカの、守った街だよ。うん、いやーいいね。お帰ってきた16姫、街の危機を救う。これでグラビティデイズ終了でございますな。入院中の市長ドネリカ、辞任を迫る市民の声、うん、いいね。箱舟の子供たち、未だ意識戻らず。まだ戻ってないんや。箱舟の子供たち、うん、なかなか、いやーでもなかなか面白い作品だったな、グラビティデイズ。クロウこれ終わってからにしようかな、言うの。案外とね、よかった。うん、いい話やったしな。ちょっとストーリー短めで、一人でやる分には、ちょっと物足りない感はあったんですけれども、でもやってよかったなと思ったな。結構面白かった。アクションも、なんか斬新で。うん。だから、結構ね、まあ、機会があれば、やってみてはいかがなと思います。うん。まあ、なかなか再生回数伸びなくて、まあ、途中でやめようかなって思った時期もありましたけども、まあ、やってよかったなっていうのが本音かな。うん。まあ、全てのゲームそうかな。やっぱりやってよかったなっていうのは、うん、あるから。まあ、やってて、あ、面白そう、買ってみた、やってみたっていう声、ちらほらね、うん、聞きますんで、あ、まあ、よかったなって思います。また次の実況に向けて、頑張っていきますよ、カズワンは。何を言ってんでしょうか、最後に。で、まだ終わらないかな、これ。この、結構軽快な音楽とか、なんか、ヨーロッパ風っていうかな。これはどういうことだ。まさかあの重力使いが、ああ、やってくれたのか。ん？なんか映っとるよ。うん。うん。まあ闇に包まれたマルコ。あ、指令生きとったんや。今は怪我を治すことに専念してください。我々には読めねえ。ならばいいが、果たしてそうであろうか。指令？指令についててね。まだまだ。ユニカは。最悪を告げるもの、情報より来たるか。情報。箱舟が戻り、灰色がかった空気を覆われていた街も心なしか活気を取り戻した。うん。この一件以来、ネビも息を潜めているのか、姿を見せないのか。クロウも食べるって。子供たちの意識が戻るその時を待ちながら、その時の私は束の間の平和を読めません。読み切れませんでした。その平穏が一瞬の間に、もろく崩れてしまう日が訪れることも知らずに。終わった。なんでセンターこれ切ってんじゃないんやろな、これ。クリアデータ保存しまーす。はい。なかなか面白かったね。グラビティデイズ。とりあえずこれで終わりかな。ちょっと、ラストもうちょい手応えがあってもよかったかな、思いますけれども。グラビティデイズ、今回で終わりにしたいと思います。いやー、楽しかった。またね、他の実況も見ていただけたらと思いますので、グラビティデイズ今回で終わりにしたいと思います。ありがとうございました。